沖縄本島地方に土砂災害警戒情報が発表されました。沖縄本島地方に土砂災害警戒情報です。発表された地域見ていきましょう。土砂災害警戒情報というのは、命に関わる土砂災害がいつ発生してもおかしくないとなった時に発表される情報です。大雨警戒レベルは5段階のうち4相当にあたります。では現在の雨の状況なども見ていきましょう。那覇空港のライブカメラです。13時台から進めて見ておりますが、雨が降っており、激しく降っている様子などもわかります。景色も白くなって、あたりが空港も見えない状況となりました。空港が見えないくらい雨が降っているタイミングもあるといった状況です。そんな沖縄ですが、この時間帯、梅雨前線上の低気圧の影響で雨が降っています。特に沖縄本島地方で活発な雨雲が通過中となっています。この後もしばらくは激しい雨など注意が必要です。激しい雨による道路冠水や河川や用水路の増水などにもご注意ください。では土砂災害の危険度のマップも見ていきましょう。沖縄本島地方、特に南部を中心として危険の紫色のところや、また警戒の赤いところがあります。広く注意となっておりまして、この後も危険な場所には絶対に近づかず、危険を感じたらすぐにその場から離れるようにしてください。詳しい情報はお天気アプリウェザーニュースでもご確認いただけます。ぜひご活用ください。